どうも、高野元成です。この動画でエリザベス女王杯、こちらのデータ分析を行っていきたいと思っております。今年も阪神の2200メーターが舞台ということですので、一部のデータに関しましてはそちらを遵守したような、そんな形となっております。何かね、参考になっていただければと、そんな風に思っておりますので、ぜひ最後までご視聴の方でよろしくお願いいたします。はい、まずは一番人気馬の成績ですね。こちらなんですけれども、数字で言うと、1、3、2、4、馬券内率 60%。60% という数字だったらね、そこまで、悪くもないのかなという印象ではあるんですけれども、1勝しか上げていない。やっぱそう考えますとね、一番人気馬、受難のレースと言えるのかもしれません。それ以外の人気馬を見ていますと、3番人気馬、こちらの方が4勝ということで、1番人気馬をしのぐ、そんな勝利数を上げておりました。あと人気薄、こちらの方に目を向けていますと、7番人気以下の、いわゆる激走というね、そんなゾーンなんですけれども、7番人気以下が8回も馬券圏内に入っていた、そんな一戦なんですね。まあ、記憶に新しい昨年の赤い糸、この馬10番人気ですかね、そういった人気薄だったんですけれども、勝利を抑えました。結構このエリザベス女王杯というのは波乱の傾向というか、それこそ2008か9だったと思うんですけれども、ブエナビスタが3着に敗れて大波乱を演出してしまった、そんな一戦でもありますので、波乱傾向にある一戦、そう捉えてください。はい、続いてはローテーションですね。ローテーションなんですけれども、こちらの方は、府中牝馬ステークス組、中華賞組、オールカマー組、この3レースが中心勢力になるという、そんな結果となりました。中でも注目していただきたいのが、府中牝馬ステークス組なんですね。こちらなんですが、過去に、過去10年で5頭の勝ち馬を輩出しておりまして、2016年以降は、毎年、府中牝馬ステークス組から馬券内に入った馬が輩出されておりました。去年なんかはね、阪神 2200m という舞台に変わっておりましたので、どうなのかなと、そう思っていたんですけれども、結果的に2年連続で、府中牝馬ステークス組から好走馬が輩出された、やっぱ近年におけるね、注目ローテーションと言えるのかなと、そう思っております。で、該当馬、主なところを挙げてみますと、赤い糸、去年のこのレースの勝ち馬です。それ以外ですと、アンドワラナウと伊豆城の奇跡、そういったあたりがね、前走府中牝馬ステークス組に該当をいたしました。今回、ローテーションというデータに当たるわけなんですけれども、そちらにおいては、要注目と言える、そんな3頭だと考えております。はい、続いて決闘に目を向けています。こちらなんですけれども、2017年以降の阪神芝2200メーター、こちらの重賞計10レースを参照いたしました。するとですね、まあ決闘で言うとサンデーサイレンス系、こちらは5勝を挙げておりまして、あと金亀系が2勝。まあそれ以外ですとね、ちょっと クロノジェイスがデータを引き上げてしまったというそんなところもあるんですけれども、基本的にはやっぱサンデー系と金亀系、この2つが主流となっておりました。で、母の父、こちらの方に血統目を向けてみますと、母の父が金亀系、こちらに該当した馬というのが過去に4回馬券圏内に入っておりました。その中には8番人気2着馬ですとか、9番人気3着馬とか、そういった人気薄の構想もあったようにですね、結構この阪神2200メーター重賞、ここにおいては母の父金亀系、こちらに注目してもいいのかもしれません。該当馬、主なところを挙げますと、例えば、前走府中牝馬ステークスを勝ちました、伊豆城の奇跡ですとか、デアリングタクト、これ春のね、宝塚記念3着ですね。デアリングタクトですとか、ライラックとか、そういった馬は、ハーチ金亀系に該当をいたします。2017年以降のね、データという該当は、該当にはなるんですけれども、そちらにおいては、ハーチ金亀系を持つこの馬たちにおいても注目したいと、そう考えております。はい、次は年齢別の成績です。年齢なんですけれども、非常にわかりやすい、そんな傾向が出ておりました。勝ち数で言うともう4歳馬ダントツです。4歳馬が6勝を挙げておりまして、このレースにおける中心を担うという、そんな結果となりました。それ以外ですと、3歳馬ですね。3歳馬の方も馬券内率という、そんな観点で言いますと、4歳馬に次いで2位ということになっておりますので、基本的には3歳から4歳、こちらの区分に該当する馬たちがね、評価上がるという、そんなデータとなっております。で、主な該当馬を挙げてみますと、前走秋華賞1着馬、こちらに該当するスタニングローズナミュール。そして、あと、ジェラルディーナですね。ジェラルディーナ前走オールカマー勝っております。ジェラルディーナと、あと、アンドバラナウト。このまま府中牝馬ステークス3着ですね。そういった馬を該当することとなりました。年齢ともにおいてはね、結構近で、この3、4歳馬が中心という印象もありますので、まあ、用意注意と言えるような、そんな馬たちだと考えております。はい、次いで所属別の成績ですね。こちらなんですけれども、こちらもまた非常に分かりやすい傾向が出ております。関西馬が8勝を挙げておりまして、馬券内率においても関東馬は圧倒的にリードするという、そんな結果となっておりました。まあ、でも関西圏の重賞ですのでね、こういったデータはよくあると思います。ただちょっと関東馬がそれにしてもちょっとね、というそんなデータもありまして、2016年以降に限って言いますと、関東馬の馬券圏内、これ1回もありません。例えば、この中にはね、ノームコアとか、後の G1 馬もいたんですけれども、馬券圏内には届きませんでした。去年なんか、赤い鳥の娘、休み明けで秋華賞を勝ったという、そんな一頭だったんですけれども、それでも馬券圏内に入れなかった。やっぱこのレースにおきましてはね、関西馬優勢層を捉えてください。
主な関西馬を挙げていますと、例えばスタニングローゼとかナミュールとかジェラルディーナとかアンドバラナウトとかね、そういったあたりが、まあ、順当に該当するという結果となっております。まあ、今回所属別の、ね、そんな成績ではあるんですけれども、そういったところにおいてはね、評価上がってもいいのかなとそう思っております。はい、続いては騎手別の成績に目を向けています。ジョッキーなんですけれども、ミルコデムのジョッキー、このジョッキーが素晴らしい成績を残しておりました。数字で言いますと2042ということで、馬券内率なんと 75%、まあ、ちょっとね3着が多いというところはあるんですけれども、かなりねこのレースにおける相性はもう抜群と言って差し支えないのではないでしょうか。それ以外のジョッキーなんですけれども、まあ、G1 ということもありますのでね、まあ、ルメリジョッキーとか川田ジョッキーとか、そういったもう G1 の常連といえるそんなジョッキーが好成績を残しております。今回人という部分に当たるわけなんですけれども、まあ今年で言いますと、ミルコデムオールジョッキーがライラックに騎乗予定でして、ルメリジョッキーが伊豆城の奇跡で、川田優雅ジョッキーがピンハイということで、現時点ではねこのような騎乗予定馬となっております。今回人という部分に当たるわけなんですけれども、そちらにおいてはね評価を上げたいとそう思っております。はい、次で枠順別の成績です。こちらなんですけれども、2017年以降の阪神芝 2200m 重賞、合計10レースを参照いたしました。こちら非常にわかりやすい傾向が出ておりまして、8枠、今大外枠ですね。大外枠を取った馬というのは5勝をマークしておりました。こちらに関して言いますとね、ある程度、まあ、競馬をたしなんでるというか、そういった方であれば、大体、想像はつくのかなというデータだと考えております。宝塚記念がね、結構対象の、この中に入っているんですけれども、宝塚記念というのはもう梅雨時期の、ね、最終週ということもありますので、かなり外枠が有利です。ただ、去年とか一昨年とかね、そういったこの時期に行われたエリザベス女王杯、こちらに関して言いましても外枠が勝っておりましたので、やっぱその外枠有利というこのコース形態がね、もうそれが答えなのかなと考えております。やっぱ外枠を狙うというのは一つのセオリーだと思っておりますので、基本的には外枠有利ですね。そういったところとして捉えてください。はい、続いては客室別の成績です。客室なんですけれども、こちらに関しましても2017年以降の阪神芝 2200m 重賞10レース、こちらを参照いたしました。するとですね、10勝のうち8勝が、逃げ先行馬ということで、そのうち先行馬が7勝ということで、こちらはなんか内回りコースということもあるのか、結構前に行く馬が有利というね、そんな傾向が出ておりました。ただ1個、注意していただきたい点がありまして、アガリサンハロン最速馬、こちらの成績もまたズバ抜けているというそんなデータもあります。アガリサンハロン最速馬の成績なんですけれども、6401ということで、非常に高いそんな馬券圏内率を誇っておりました。結構その阪神 2200m ってかなりスタミナが問われる条件でして、去年のね赤い糸のようにこう 3,4 コーナーでぐーっとこうまくっていくことによって、アガリサンハロン最速をマークするというそんな結果も結構ねあるというような印象があります。やっぱその、さすがに直線一気で届くのは難しいと思うんですけれども、ああいったまくり差しができるかどうか、差し馬の主者とですね、そこは一つ注目すべき点だと考えております。で、こちら出走馬の中で前走がアガリサンハロン最速、こちらをマークした主な馬を挙げていますと、例えば、伊豆城の奇跡ですとか、ピンハイとかね、まあ、ジェラルディーナとかそういったあたりが該当をいたしました。まあ、伊豆城の奇跡なんかね、結構去年の赤い糸の成績とすごい似てるというか、春にね、阪神を勝っておりまして、前走府中牝馬ステークスから臨むというそんな一頭ですね。まあ、去年のこのレースでも、割といい競馬をしておりましたし、この小回りコースに対する適性一定のものはあると考えております。まあ、ちょっと今回もね、また人気薄というか、そういったところが想定はされるんですけれども、サイドの素足炸裂、過去のこの客室別データですね、そういった部分に関して言いますと、それがあってもおかしくないのかなとそう思っております。はい、で最後に今回出走する馬の中で、高走率が高いデータと低いデータ、この2つの方をお伝えさせてください。まずは、スタニングローズ、ナミュールというね、この3歳馬2頭に該当するんですが、オークスと秋華賞で、共に馬券圏内に入っていた3歳の関西馬、こちらに該当した馬というのが2101と非常に高い、そんな高走率を誇っておりました。こちらに該当する、ね、過去の高走馬で言いますと、例えば名将マンボですとか、ビルシーナとか、モズカッチャンとかが該当いたします。まあ、基本的にこのオークスと秋華賞というのは、まあ、距離が全然違います。2400と 2000m ということもあるんですけれども、オークスが関西馬にとっては関東遠征で、秋華賞というのが関西馬にとってはこう地元の、ね、関西圏でやれるというそんな一戦です。で、その秋華賞からエリザベス女王杯って結構間隔が詰まるようなローテーションでもありますので、例えば去年のね、赤い鳥の娘のように、サイドの連続輸送とか、そうなるとなかなかね、難しいというそんな印象がこのデータとして現れていると、そういうふうに僕は考えております。で、この2頭ですね、スタニングローズとナミュール、この2頭なんですけれども、前走秋華賞でワンツーフィニッシュを果たした、そんな馬たちでございます。
そして、特にスタニングローズなんかはね、前2走前に A コマリコース勝っておりますように、阪神 2000m の内回りコース、そちらにおける適性はずば抜けているとね、そういうふうに考えてもおりますので、今年ちょっとコバの層で言いますとね、リアリングタクトぐらいですかね、G1 馬というところに該当するのは、あと赤い糸とかそういったところなんですけれども、やっぱ3歳馬がちょっと、今回優勢かなという過去の戦前のね、今の動きもありますので、そういった部分を考えてもね、この2頭に関しては要注意と言えるのかなというふうに考えております。あと1個構想率が高いというそんなデータなんですけれども、こちらの方は近2年の阪神 2200m、 こちらに準じたようなね、そんなデータとなっております。こちらなんですけれども、年内に阪神の芝内回りコースで連帯力がある馬、こちらに該当した馬というのが近2年で6頭中4頭が馬券圏内に入っておりました。この中にはですね、去年人気優勢構想していた馬、例えばステラリアであったりですとか、クラベルとかね、そういった馬も該当をしておりました。で、その前年で言いますと、ラッキーライラックとラブズオンリーユ、こちらの方がいずれも、春の阪神芝の内丸コースで連帯を果たしていたという、そんな2頭だったんですね。やっぱこの阪神 2200m に変わったこの近2年というのがね、非常に、分かりやすい傾向が出ておりまして、やっぱ内回りコース、阪神急阪内回りでの構想力があるかないか、特にやっぱ年内ですよね、そういった直近の適性を示しているかどうかがかなり重要だと考えております。で、今年該当馬なんですけれども、3頭おります。ウィンマイティとスタニングローズ、ナミュール、この3頭なんですけれども、今回ちょっとウィンマイティ、この馬について補足をいたします。この馬2走前に、マーメイドステークス、この阪神芝の内回りコースで勝利を収めました。で、さらに遡りますと、忘れなく草賞、こちらも阪神内回りなんですけれども、そちらの方で勝利を収めております。そういった阪神内回り適性というのはね、非常に高いというそんな1頭だと考えておりますので、今年の、このね、試行舞台ですね、阪神の 2200m に加えまして、金層のこの馬のコンディションというかね、前走馬場混合でも好走を果たした、そういった背景考えますと、今年はコマの中ではね、ちょっと今人気でいうと割と盲点と、そんな印象もあるんですけれども、この過去データと照らし合わせて、結構要注意と言えると、そんな風に考えております。で、最後にお伝えするのが、好走率は低いという、そっちのデータもお伝えをさせてください。こちらなんですが、去年の勝ち馬赤い糸、この馬などに該当するんですけれども、前走が10着以下、こちらに該当した馬というのが00023と1頭も馬券圏内がありませんでした。この中にはですね、2番人気に押されていた名勝マンボですとか、3番人気はホエルキャプチャー、そういった馬もいたんですが、いずれも2桁着順に敗れてしまいました。やっぱ牝馬ってある程度ね、そのピークの時期というかね、調子がいい時には、例えばボボ混合でも全然走っちゃうんだけど、こう叩きっぺんっていうのはね、なかなか難しいような、そんな特性もあります。特にこういった実績馬ですとね、そういった傾向が顕著になっている印象でもありますので、この赤い糸という馬ですね、去年の勝ち馬でして適性は全く申し分ありません。今年の春なんかも金庫賞で好走していたように、結構ね、一戦級でも力を示していたんですけれども、ちょっと前走がね、まあ、10着という結果もそうだったんですけれども、例えば直線でちょっと足を伸ばすとかね、そういったことすら叶わなかった。これはちょっと難しい競馬になってしまったなという、そんな印象を僕は受けました。で、そういったね、フィジカルコンディションに加えまして、この過去のデータ、そういった部分を掛け合わせますとね、2年連続の好走、これへのハードルはかなり高いものになってしまったと、そんな印象が伺いました。はい、以上でエリザベス女王杯のデータ分析は終了となります。この一戦なんですけれども、前走からのローテーションに加えまして、やっぱ今年の特殊な条件、阪神 2200m というところがね、かなり鍵を握っていると、そう考えております。中でもね、その先ほど高走率が高いというそんなデータでお伝えをいたしました阪神の内回り、こちらの方で良績があるかどうか、こちらはかなり重要なポイントなのではないでしょうか。こちらの動画が参考になったら、ぜひチャンネル登録などよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。それではまた。